この動画は過去動画の再放送です。途中紹介されている別動画は現在アップされていないものもあり、リンク切れしている場合がありますが、ゆっくり再アップしていきますのでお待ちくださいね。それではご覧ください。こんにちは、斉藤直樹です。今日はリスナーさんの質問にお答えしていきます。斉藤直樹先生、はじめまして。いつも先生の動画を楽しく学ばさせていただいています。今回質問させていただきたいことは、とある人物についてです。その人物とは先生とも交流がある VTuber の粛正罰丸くんです。私は2年前、23歳の時にイラストを始めたのですが、3年前からイラストを描いている罰丸さんとはイラストを描き始めたタイミングが非常に近く、そのため粛正罰丸さんは私が絵師として最も意識している相手なのです。ですが彼の成長スピードは私よりもはるかに速く、私の2年間は彼の1年にも満たないのではないかと感じています。この成長スピードには何か理由があるのではないかと思ったのですが、絵の素人であり交流もない私にはまるで分かりませんでした。そこで絵のプロであり直接交流のある斉藤先生であれば、この成長速度について分かるのではないかと思い質問させていただきました。彼の成長速度の理由や彼から学べる成長のメカニズムのようなものがありましたら教えていただけると幸いです。長文失礼しました、とのことです。はいやっぱりそう思いますよね。僕もね、同じことを思っていました。粛正罰丸くんの成長スピードは、はっきり言って異常です。一応ね、彼のことも知らない皆さんに説明するとですね、粛正罰丸くんはいわゆる個人税 VTuber でお絵描き配信を中心に活動されている方です。僕もね、コラボさせていただいたことがありますね。今ね、お絵描きを中心に活動されているって言いましたけど、実はですね、罰丸くん活動を始めた当初はそんなにね、絵が上手くなかったみたいで、こんな感じの画力だったみたいなんですよね。これはこれで僕可愛いなっていう風に思っちゃうんですけど、いや俺はこれでは終わらんぞと、もうね、絶え間なく1週間練習を続けたらめちゃめちゃ上手くなる自信あります、やりますよって言って1週間練習を続けた絵がこれです。これやばくないですか？すごすぎますよね。いくらなんでも1週間でこんなに変化するってね、僕もちょっと度肝を抜かれたんですけど、でもね、その後直接罰丸くんと話してみて、結構ね、僕としては彼の成長スピード、合点がいく部分がすごく多くて、この人だったらそりゃ成長するわってね、すごく納得させられたんです。なので今回はそんな粛正罰丸くんの成長の速さの秘密について僕なりに分析を加えつつ解説、そしてね、実際に罰丸くんにインタビューした内容もありますので、罰丸くんの生の声も交えつつお伝えしていこうと思います。楽しみにしていてくださいね。それでは早速行ってみましょう。まずはやっちゃうタイプだから罰丸くんが成長が早い理由、僕が思うにですね、それはさっき紹介したその動画の中にまさにあると思います。あの動画何がすごいかって、もちろんね、1週間で成長して見せたその成長の幅ももちろんね、すごいなっていう風に思うんですけど、僕としてはですね、むしろそこよりもこの動画撮るぞって上達する前に決めちゃっているのがすごいなって思うんですよ。だって普通そんなことできます？普通はですね、絵が上達してから昔はね、こんなに下手だったんですよ、でも短期間でこんなに上手くなれたんですよしがちじゃないですか。いやだって失敗したら恥ずかしいじゃないですか。単純に考えてね、上手くなりますって言っちゃって万が一上手くなれなかったらもう恥ずかしいですから、普通は順番逆にすると思うんですよ。でもね、罰丸くんは違うんです。上手くなりますって講習の面前で発表しちゃって、そっからね、本当に上手くなるために自分の言葉を現実にするために努力を重ねる。これね、かなり勇気がいる取り組みだと思うので、全ての人がね、これできるかって言ったらそうじゃないと思うんですけど、でもね、上手くなりますって自分で言っちゃったら、もうね、本気で上手くなるために自分は何ができるのかな、何をすべきなのかなっていう風に考えざるを得なくなりますから、これがね、罰丸くんの成長の秘密の一つだと思うんですね。で、ちょっと今日は罰丸くんに通話をつないで、ご自分ではどういう風に考えていたのかっていうことも直接ね、聞かせていただけるということなので、直接質問をぶつけたいと思います。一つ目は、絵が上達する前にあの企画やるっていう風に決めた時って、僕だったら怖いなって思っちゃうんだけど、決めた時結構怖くなかったですか？これは結構不思議なことに、一番最初は全然怖くなかったんですよ。っていうのも、やっぱ一番最初は僕イラスト系の VTuber じゃなかったから、良くも悪くも失うものが何もなくてで、なんかこの検証がもうサムネが一番最初に僕の頭の中に出てきちゃって、その企画決めた時に、このサムネにしたら面白
白そうだなっていうもうワクワクの方がその時は勝ってて、2本目からの動画の方が怖かったですね。もう2本目からはやっぱり上手くなんなきゃいけないっていうなんかプレッシャーはあって、2本目の方が怖かったかなっていう感じがしましたね。じゃあある程度動画が公開されて、実際に上手くなれた。じゃあもっと行くぞっていう時に、やっと恐怖心が湧いてきたみたいな。そうです、そうです、本当に。そうだったんですね。やっぱり成長記録みたいな感じでやっちゃってるからには、伸びてないと、やっぱり視聴者さんたちも、なんだこれやってなるだろうし、僕自身もやっぱ負けず嫌いだし、凝り性なところもあるから、表に出すからには自分の精一杯で戦いたいっていうのはあって。一発目で結構上手くなっちゃってるから、そっからまだ上手くなるんだみたいな。そうなんですよ。そこが本当に大変で、僕毎回自分の全力を尽くしちゃうんで、余白がないんですよ、毎回。だから余計、前回全部使っちゃったのに次どうすればいいんだって言って、いつも頑張ってる感じですね。めちゃめちゃ面白い。じゃあ、次の質問を移りたいんですけども、僕がね、1本目の動画を見て、すごい思ったのが、普通だったら、いろいろな絵を描いて上達につなげようと思うんですよ、普通の人って。だけど、バツマルくんひたすら、愛ちゃんの絵を同じ構図で、同じ画角でずっと7日間描き続けたっていうところがあって、で、あれ見た時に、この人本気で上達だけしようとしてるんだなっていうのがすごい伝わってきたんですよね。なるほど、なるほど。しかも、言い訳できないじゃないですか。同じ画角で描いてたら、上達してなかったら上達してないって分かっちゃうから。そうなんですよね。すげえって思ったんですよね、あれ見て。いや、もう、まさしく本当におっしゃる通り。っていうのもやっぱ、上達をテーマにしてたんで、いろんな違うイラスト描いちゃうと、視聴者ももちろん自分自身も上達してるかどうかちょっと分かりにくいじゃないですか。だから、毎日同じ絵を描いてた方が、その違いが見えるかなって思って、同じ絵描いたっていうところで、本当にだからお絵描きを楽しんで上手くなろうじゃなくて、上達中心に置いてやった企画だったんで、本当にその通りですね。じゃあもう最初からそういう作戦で、自分も上達してるっていう風に分かりやすいのはもちろんそうなんだけど、人から見ても、いや、これはもう上達しているだろうっていう風に分かりやすくしてやろうっていう作戦だったんですね。そうです、そうです、本当に。当時 YouTube のこう見てたら、サッカーのシュートを1万本打つみたいな動画とか流れてきて、ずっと同じ壁に向かって毎日同じシュートを繰り返すっていうのを1万回やってる人がいたんですよ。で、やっぱそれってもうあからさまに同じ画角だから上手くなってるのが見えて、これちょっとイラストにしたのは面白いかもしれないって思ってやったっていう感じですね。面白い。全然違うところから、だからそれを自分だったらどうするかなっていう風に適用したっていう感じなんですね。そうです、そうです。それサッカーから持ってくるの面白いな。そうですね。なんかそれで言うと、ここは改善点だなとか、ここは次直そうっていう頭でやってったと思うんですけども、絵をちょっとここに表示しますけど、このなんか7日間の絵面めっちゃ面白いんですけど、僕もなんか2年ぶりぐらいにこの図を見て、こんなだったのかって思っちゃいましたね、今。いや、めちゃめちゃなんか一回一回上達してるなーっていうポイントが見つけられるんですけど、これちょっと具体的に聞きたいのが、例えばなんですけど、1日目から2日目もう全部変わっちゃってるから、あんまり突っ込みどころ逆にないかもしれないですけど、2日目から3日目に変わるときって、例えばなんかどこを意識したんですか、これ。これがですね、僕最初に企画やるときに決めたことがあって、絶対一つこれだけはやろうって思ってたのが、1日1個何かスキル上げようって思ったんですよ。っていうのもやっぱ僕初心者なんで、いっぺんに上手くなろうとしても無理だと思ったんですよね。だからなんかこの影もつけて、ハイライトもつけてとかなんか構図がどうでとか言ってると、ちょっとそれって人間には無理なんじゃないかなって思って、1日1個だけなんかやる。その代わりにそれはしっかりちゃんとやろうって思って増やしてった中で、ちょっとこの日は何を増やしたのかちょっと忘れちゃったんですけど、例えば今日は影をつけてみたとか、今日講座で言われてるとこの輪郭線みたいなのをやってみたみたいな、確かそういう感じで増やしてったと思いますね。そういう目で見ると、2日目から3日目は、まず構図がなんか結構良くなってるのと、顔の線がしっかりしてますよね。この時もしかしたら輪郭線をやったのかな、当たりみたいなのを取るみたいな、確かやったと思いますね。確かにそこで見ると、その部分はめっちゃ良くなってますよね。で、3日から4日目は、これなんだろうな、ハートがついてる。これはですね、ここだけ愛のハートをちょっと無理やり表してるんですけど、このハートにも実は理由があって、っていうのがここだけめっちゃ覚えてるんですけど、3日目から4日目になった時に、これペンタブに変えたんですよ、実はマウスから。ペンタブに変えたんですけど、板タブ
ブだったんで、むずすぎて、一回下手になったんですよね、ここで。だから、これ無理だって思って、ちょっと下手になっちゃったから、申し訳ないのにハートでごまかそうって思って。いや、でもめっちゃ大事ですよね。その道具がもしかしたら悪いのかもしれないなと思って、ちゃんとそのプロが使うような道具を用意してみたっていうことですから。そうですね。やっぱマウスじゃどこまでやっても限界あるだろうと思ったんで。これ聞かないとわかんないな。で、なんか5日目で慣れてきて、なんか戻ってきましたよね。そうなんですよ。この日はめっちゃ覚えてて、もう死ぬほど描きました。めっちゃ何回もやって、しかもこんな絵なんですけど、この5日目のイラストを描くためにも何回も描いてっていうのをやって頑張ったんで、結構5日目で買われたかなっていうのはありますね。で、一気に、6日目、7日目で影とか、艶みたいなのが追加されて、もう、プロじゃんみたいな感じになって。いやいやいや、まだまだなんか、あの頃は最大限頑張ったと思ったんですけど、今見るとやっぱ、まだまだなんか、本当に。じゃあ今も成長してるってことですね。あ、そういうことですかね。裏を返せば。いいこと言う。はい、じゃあありがとうございます。サムネ作りに対するこだわりがすごいから。はい。ということで、直接バツ丸くんに質問をぶつけてみたんですが、僕視点で想像していることと被っていることもあれば、本人視点で見てみるとね、ちょっと違っている部分なんかもあったりして、見ている人にとっては結構面白いし、参考になる部分も多いんじゃないかと思います。でね、もう一個、僕がバツ丸くんが成長が早い理由だと思っているのが、バツ丸くんは実は動画編集も自分でやっていたり、動画のサムネもね、その都度一個一個作られているんですが、その中でもですね、サムネに対するこだわりの強さ、そしてその分析の深さが絵の上達につながっているんじゃないかっていう風にね、僕は思うんですよね。以前ですね、バツ丸くんと話した時に、サムネに対するこだわりはもう何時間でも話してられますって言っていたのが印象的だったんですよ。でね、なんでそんなに延々とサムネについて話し続けられるのかっていうと、それに対するこだわりもそうなんですが、何よりも分析の熱量がものすごいんですよね。なんでサムネが絵の上達につながるのっていう風に思いましたよね。当然ね、そう思うと思います。でもね、これは実は関係大ありなんですよね。YouTube のサムネイルの役割って、パッと見た瞬間に興味を引きつけることにあります。そこで興味が引きつけられなければ、そもそも動画は見ないわけですから、YouTuber にとってサムネって、もしかしたらね、動画以上に大事な部分だったりするんですけど、バツ丸くんのサムネって、どんどん回を追うごとに興味が引きつけられるように、毎回工夫してアップデートを重ねられているように思うんですよ。例えばね、こんな風に割と文字多めで構成されていた初期段階から、これはね、さっき紹介した動画のサムネなんですけど、文字はね、もう最小限にして、わざとね、違和感のある絵を前面に押し出して、何これってね、興味を引いていたり、こういうのってですね、そもそも見る人にとってはどういう風にサムネを見ているのかっていう、そういうね、客観性がないとこのサムネ作りってできないと思うんですよ。でね、この客観性って絵を描く上ではめちゃくちゃ大事で、自分の絵を見てくれる人はこの絵をどんな気持ちでどんな風に見てくれるんだろう、多分こういう絵を描いたらこんな気持ちで見てくれるんじゃないのかなっていう予想をある程度分かっていないと、うまい絵ってそもそも描けませんから、実はサムネ作りを通してその客観性の能力をぐんぐんと高めているんじゃないのかなって僕は予想するんですよね。その辺についてもね、直接伺ってみようと思います。はい。松丸くん、ものすごくサムネにこだわっているなっていう風に僕感じるんですけれども、サムネ作りでなんか特にこだわっているポイントみたいなのあったりするんですか？こだわってるポイントはですね、はい、ちょっとまだ自分も研究中で、なんか全然うまくはできてなかったりするんですけど、やっぱり気になるっていうところをちょっと一個第一のテーマにして頑張ってて、なんだこりゃとか、中身つい覗いちゃうとか、こうスクロールしてるのに一瞬手止めてみちゃうとか、やっぱまずサムネってやっぱりこう一瞬注目を引くための看板みたいな役割があるかなって思うんで、一瞬でも手を止めちゃうような、そういうのが作れないかなって思って意識してますね。なんか気になるポイントみたいなのを絶対に一個作るみたいな、そういう感じなんですね。あ、そうですそうです。なんかそれで言うと、絵を描くときもやっぱりそういうポイントを作れるか作れないかで、その絵をじっくり見るかどうかっていうか、スクロールの手を止めるかどうかって決めると思うから、絵作りとも共通しそうだなっていうふうに今の話を聞いてて思ったんですけれども、そもそももしかしたらバツ丸くんのそういうサムネに対するこだわりが向上につながってるんじゃないかって僕の勝手な予想だったんですけど、自分的にはつながってると思います？これはですね、めちゃめちゃあります。
これはもう繋がってますね。っていうのももう間違いなく、もうサムネなんてほとんど絵ですもんね、あれ。いや、そうなんだよね。本当に。っていうのもこれ、僕は逆に直木先生から学んだんですけど、イラストとか絵とかもそうなんですけど、構図ってやっぱりすごく大事だと思うんですよ。それこそよく直木先生の動画とかで出てくる話だったら、視線誘導とかみたいなのとかだったり、見せたいものを効率的に見せる方法とかだったりとか、そういうのってやっぱ絵とサムネって別に一緒だと思ってて、もちろん一個の画像を作るっていうことですから違うはずがないんですけど、そういうところで思ってて、イラストの魅力と画力ってちょっと僕違うなって思ってるところがあるんですけど、画力っていうのは単純な技術力の高さ、なんか魅力っていうのは上手いとかじゃなくて、なんかこの人のイラスト素敵とか、そんなに画力が高いわけじゃないのになんか引きつけられちゃうとかって、そういうもののことを魅力っていうのかなってちょっと勝手に思ってるんですけど、そういうのの時って、魅力はどこから出るのって言ってきたら、ちょっとなんか見てて思ったのは、その人の絵柄とかもありますけど、構図が結構でかいんじゃないかなって思ってて。なるほど、構図。なんか、例えば、直木先生の添削会とかだったら、全然イラストを変えてないのに、場所とか変えたりとか、その明暗さだったりとか、そういうのやってるだけでめちゃくちゃ変わるっていうことがあるじゃないですか。ありますね。なんかそういうの見たときに、なるほど、ここを際立たせたいからこういう風にするのかとか、そういうの知ったときに、サムネもこの動画のここを言いたいからこういうのを前面に出した方がいいのかなとか、まず視線誘導的にZ の流れがあるから一番最初にきつい言葉を置こうとか、気になる言葉を置こうとか、なんかその辺はすごいイラストとサムネは近いなって思ってて、サムネ作ってる間はイラストにも生きてるなっていう感じがするし、イラストやってる間はサムネ力も上がってるなって感じも。サムネなんてね、もう本当に構図だけですもんね。細かいところは全然抜きにして、なんかこれをまず最初に目に飛び込ませて、で、この情報は絶対に入れようみたいな、視点で作っていくから、確かにそういう意味では、その構図力みたいなめっちゃ磨かれるかなって、今の話聞いてて思いました。本当にその通りだと思います。このサムネ、今ちょっと貼りますけど、最初の頃のバツ丸くんの動画のサムネと、もう全然なんか途中で上手くなってるんですよね。構図力っていうかね。このね、下のね、100% 女性を落とす方針。こんなことやってたんか。こんなことやってたな。もう中身見るとはちゃめちゃなだけの動画なんですけどね。ただこれ、なんかバツコのファッション。ちょっと後で見てみよう。ぜひ見てください。これでも多分文章としては長いんですよね、きっと。そうですね、本当に。なんか 100% ってのは多分伝わるけど、ここまで読んでくれないっていうのと、あとはなんか結構ちっちゃくなってるみたいな感じあると思うんですけど、上の方に行って、やっぱり話題になったこのド下手でも1週間で同じ絵を描き続けたら上手くなるだろうみたいな。この動画のサムネって、もう本当に言いたいことが、もう絵でわかる。下手な絵がこうなりますよって。しかもなんか矢印があってわかりやすいっていう。これがもう本当に構図力がめちゃくちゃ上がってるなっていうふうに、この瞬間だけでも思いますもんね。うわ、嬉しい。本当にもう、それこそこの時もいろいろ意識したところで、イラストレーターさんのお友達と話した時とかに、引き算みたいなのやった方がいいんじゃないみたいな話があって、ごちゃごちゃしすぎてて、見せたいのがどれかわかんないよとか、そういう話があったりした時に、何が見せたくて何がっていろいろ考えてた時に、もう一つ出会ったものがあって、レペゼン地球さんっていう、今レペゼンフォックスさんになったんですけど、っていう DJ 社長さんっていう人がいるんですけど、その人が話してた話みたいなので、人間って一瞬で捉えられる文字の数が14文字って言われてるみたいな話があって、そういうことを言われた時に、今までの俺のサムネって文字めっちゃ多かったかもって思って、インパクトもポンってこないしってなったら、短い文字と絵だけでもうドンドンドンってインパクトってやった方がそれで言うとこれすごいよね。驚愕ド下手それだけだもんね。驚愕ド下手1週間。確かに気になる。それで回をどんどん加速していって、これとか異変。これももう本当にやりたい放題って感じですけど。これだよね。でもなんか気になるって、もう絵と、あと2文字だけでもう全然事足りますもんね。この頃とかは特になんか僕 VTuber っぽい押し方をしたいなって思ってて、サムネをちょっと VTuber っぽく作ってたりとかしてたところなんですけど、この時はポンポコちゃんとピーナッツくん二人組の VTuber さんのサムネとかたくさん見てちょっと研究して、こういう感じかなみたいな感じでいろいろやってみてたところで、あの人たちは本当に絵
力と文字っていうのがうまかったんで、バランスが、ちょっとパクってみました。なんか毎回毎回だからそういう意味では成長しようとしてるってことですよね。そうですね。惰性でやってないっていうか。絶対やっぱ自分の 100% じゃないと気が済まないタイプなんで。すごい。なんかあと、今、サムネに関して想像では、サムネがもしかしたら成長につながってるんじゃないかっていう予想でお聞きしてたんですけども、例えば、松丸くんが自分のことを思い返してみて、自分の成長スピードっていうのは、こういうところにもあるよっていうポイントみたいなのがあったら教えてほしいんですけど。これはもう多分3つぐらいやっちゃって、絶対これっていうのがあるんですけども、まず1つとしては、やっぱりこれ、絶対にみんなやってほしいんですけど、人の目につく場所に作品を出すっていうことだと思ってて、やっぱ人間何かに追われてないと、やっぱどっかで甘えが出るし、いわゆる背水の陣ですよね、これが。やっぱなんか人に見られることによって、特に最近なんてツイッターとかだったら、もう顕著に数字が出るし、その数字によって少なかったら、これが今回良くなかったのかなとか、逆に多かったらこれが良かったのかなとか、いろんな学びもあるし、自分をその、やらなきゃいけないっていう環境下に自分から置いてくっていうのが、一番その大事なのかなみたいな一つ。めちゃめちゃ大事です。ですよね、やっぱり。それ級がまだ2つもあるんですか？ありますあります。2つ目は何でしょうか？2つ目はですね、僕なんかその、書くことももちろん大事だと思うんですけど、見ることがさらに大事なんじゃないかなって思ってて。名言連発するじゃないですか。カレンダーにしてください、これ。発売しましょう、これ。ちょっと、直樹先生にさせて。見ることが大事ね。はい。見ることが大事だと思ってて、もっと言ったら目が大事みたいな感じに思ってるんですけど、なんかその中にも細分化して2つ理由があってみたいになっちゃうんですけど、1つは人間って自分の中にあるものしか出力ってできないと思うんですよ。だから極論言えば、全然知らないキャラクターを描けって言われても描けないわけじゃないですか。描けないですね。だからなんか知らないものって表に出せないと思うから、なんかそういう観点で言ったら魅力的に見せる方法を知らなかったら、当然魅力的にできるわけはないし、そういうことですよね。そういうことだよね。だからなんかバツ丸くん、今日めっちゃ頭いいね。いつもはどういうことですか？いつもなんかね、結構ふざけて面白いことやろうとしてるから、なんか、今日も面白いバツ丸くんだなって思うんだけど、今日なんかめっちゃ頭いいなと思って、勉強になります。いつもこんな感じですよ、僕。なんか失礼だな。もう一つは、目が良くないといけないって思ってるのが、何がおかしいかわからないと修正ができないっていうところだと思ってて、そもそも直すっていう言葉自体、おかしなものを正常に戻すっていう意味じゃないですか。例えば腕とかがぐにゃんぐにゃんになっちゃってるのに、おかしいって思う目がなかったら、普通に戻せないと思うんですよ。どんだけやっても。だから、上手い人のイラストとかとこう、自分のイラストを見比べて、自分のイラストのここがおかしいなっていうのに気づけなかったら、やっぱその先の成長ってちょっと薄くなっちゃうのかなっていう。直せないですもんね。そうなんですよね。そう。だから僕は結構その、上手い人のイラストを見て、目を肥やさすっていうのが大事なのかなみたいな。自分の絵と、その上手い人の絵を見比べて、まだここ足りてないなと、ここおかしいなっていう目を養うっていうことですよね。そうです。違和感に気づく目を養うのが大事なんだ。だと思います、僕は。それはめちゃめちゃ大事。大事ですかこれ。よかった。今日のテーマを超えて、めちゃくちゃ上達のポイントをいただきましたね。よかった。最後もう一つあると思ってるのが、やっぱり人生全部使えるっていうことみたいな感じ。そっか。さっきも言ったような、それサッカーから撮ってるんだとか、それサムネとイラストって一緒なんだとか、なんかそういうことなんですけど、人生で得た知識をその物事一つにしか使わない方が多かったりとかしてて、サッカーで得た知識はサッカーだけに使うとか、イラストで得た知識はイラストだけに使うとか、なんかそういう方が結構いらっしゃったんですけど、そうなった時に、僕だったらなんかサッカーから得た知識をイラストにも使うけどなとか、なんかそういう全部が繋がってると思ってて。まさに、さっきそのレペゼン地球さんの話とかそうですもんね。そうなんですよ。文字数のやつをサムネに活かしたりとか、そういうのがあるから、常に今自分がやってることは他のことに生きるかもとかって思いながら、やってるとなんか気づきみたいなところがまた強くなるのかなみたいな。なるほどですね。だから、コンテンツじゃなくても、なんかいろんなものを見たり、あとはいろいろな人の話を聞いたときに、これ自分だったらどこに使うかなっていう頭
仲間でいつも接してるってことですよね。そういうことに対して。そうです、そうです。まさしく。向上心の塊ですね。本当になんか自己顕示欲が高いだけですけどね、本当に。いや、なんかそんなバツ丸くんなんですけども、最後にですね、今後こんなことしていきたいなとか、そういう野望があったら、聞きたいんですけども。野望。もうやりたいことだらけですよ、本当に。やりたいことだらけだから、今よりもっともっと頑張って上手くなったら、漫画描いてみたいなとか、ラノベの挿絵やってみたいなとか、そういう夢もありますけど、なんかゲームとか、VTuber さんでもいいですけど、キャラデザとかしてみたいですね、そういう。なんか、まだやってなかったのみたいな、なんかそういう。もう全然やってないですよ、全然。本当に、もうそこが直樹先生のキャラデザはマジで僕の中で神すぎて、本当に。ありがとうございます。もう、ストライクなんですよ、本当に。だからもう、その辺のノウハウを知りたい、俺は。本当に。じゃあ、今度聞いてください。もうぜひぜひ聞きます。もうぜひ聞きます。なんか僕の意見だけだと、なんかすごい一方的な意見っていうか、僕の考えとかになっちゃうけど、実際になんかその上達しようとしているところを、松丸くんの生の声で聞けて、なんか本当にね、直接すごい伝わってくるものがあったんで、今日は質問できてよかったなって。いや、今日は本当にありがとうございました。いや、こちらこそありがとうございました。はい。粛清バツ丸だから。バツ丸くん、今日は直接インタビューに答えていただきありがとうございます。バツ丸くんの成長スピードの秘密、結構ね、気になっていた方も多いと思うので、実際にお話を聞けて大変勉強になりました。でね、最後3つ目のポイント。バツ丸くんが超スピードで成長していける秘訣。僕はね、多分これだと思っているんですよ。それは、粛清バツ丸である覚悟が決まっていること。は？何言ってんの？そんなの本人だから最初から決まってるに決まってんじゃんって思うかもしれませんが、いや、そんなことはありません。っていうか、一番難しいんじゃないですかね、これ。というか、普通の人って、その覚悟がなかなか決められない人がほとんどだと思います。皆さんね、想像してほしいんですけど、明日からね、VTuber でも自分自身でもいいんですが、表現者として人の前に立って、何かしらのコンテンツをずーっと継続的に世の中に発信し続ける立場になる姿を思い浮かべてみてください。どうです？明日までに絵を描いて、明後日の21時までに絵を Twitter に投稿します。でね、その投稿した結果を受けて、もしあんまりね、受けが良くなかったら、その問題点を解決して、さらに2日後に Twitter にまた投稿。それをもうずーっと毎週やっていく未来。そしてその活動を、みんな聞いて、俺、こういうことやっていくよーって、多くの人が見ている前で宣言する勇気、覚悟。どうですか？その覚悟って今この瞬間持てますか？僕はね、大抵の人はこれ難しいんじゃないかと思うんですよ。そうじゃないですか？いやー、まあ1回ならできるかもしんないけどな。ずっとか、いやー、ちょっと面倒だなとか思っちゃったり、なんならね、まだ成功もしてないのに、もし自分のコンテンツがバズっちゃって、その後もずーっと同じことを期待されるのしんどいなというか、ふらふら遊びに行ったり、旅行とか行けなくなっちゃうんじゃないのかななんてね、取らぬ狸の川山用を始めたり、そもそもね、誰にもそんなことしてくれなんて頼まれたわけじゃないはずなので、そんなことを進んでやる理由なんて全くないんですよ。だから大半の人はですね、何かしらの理由で人前には立ち続けないという判断をします。そしてそれはもう圧倒的に正しいです。そう判断する方がまともです。だってね、そんな判断しちゃったら普通の人生歩んでいけなくなっちゃいますから。表現者という道を選んだ人ってですね、要するに普通の人生を捨てた人なんですよ。皆さんがご想像するように、表現者は何をやっていても表現のことばかり考えています。おそらくね、バツ丸くんもそうだと思います。さっきもね、本人の口からそういうこと語られてましたよね。漫画を読んでいる時でも頭の片隅では、ここってもしかしたら動画にしたら面白いんじゃねとか考えて見ているはずですし、友達とね、バーベキューしている時でも、ここってもしかしたら動画にしたら面白いんじゃねとか考えながら肉を焼いているはずですし、もう何をやっていてでもコンテンツ作りのことを考えてしまうんですよ。それって多分普通の人からしたら耐えられません。もうね、みんな一瞬は思うんです。もうやりたいことやって楽しんでキラキラ輝いているバツ丸くんの姿を見て、ああいいなー、好きなことしてみんなに称賛されて、俺もあんな風になりたいな。でもね、じゃあ実際にそうなろうとすると、想像の入り口に立った時怖くなっちゃうんですよ、誰しもが。いや、なんか大変すぎる気がしてきた。いや、
考えるのやめよう。普通の人はね、入り口段階で足がすくんで、それ以上考えるのをやめるところを、バツ丸くんは迷わずその一線を飛び越えて、覚悟をね、一発で決めるようなやつなんです。俺は粛清バツ丸だーって、だからです。だから彼は強いんです。だから彼はあんなにも信じられないような成長スピードで、信じられないパフォーマンスを発揮し続けることができるんですよ。しかも、まだ下手なのに、上手くなる前にその覚悟を決めちゃってるんです。そう考えるとやばいでしょ。めちゃめちゃかっこよくないですか？今回紹介したバツ丸くんの成長スピードの速さは、ある意味ね、バツ丸くんだからこそ実証できた方法ですし、絵がまだ上手くない人にとっても、こうすれば上手くなれるのかと参考にできた部分がたくさんあったと思います。絵のテクニックとはまたちょっと違ったような観点かもしれませんが、ぜひこの考え方取り入れてみてはいかがでしょうか。それと今回は成長の速さについてお伝えしてきました。ただね、こういうことを言うと、確かに絵を上手くなりたい気持ちもあるし、絵が上手くなったらやりたいことも思いつくんだけど、今更始めても遅いんじゃないかな、自分よりも上手い人に追いつける気がしないよっていう人も多いと思います。でもそんなことはありません。絵が上手い人には今から始めても十分に追いつくことができます。その理由があるんです。そんな悩みを感じている人はこちらの動画、後から始めても絵が上手い人を追い抜ける話が参考になると思います。興味がある方はこちらも合わせてチェックしてみてくださいね。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ということで再放送をお届けしました。いかがだったでしょうか？新チャンネルのチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。